さあ、行くか。前から思ってたけど、おめえいい声してるよな。曲のチョイスは渋いけど。悪かったな。流行りの曲はよく知らねえんだ。なら少しは勉強しろって。流行りに遅れた男はモテないからな。そうか。つっても、男のアイドルなんかは、俺も今勉強中だ。知ったかぶりしてなんとかやり過ごしてる。それ周りにバレてんじゃねえのか。かもな。やっぱアイドルっつったら女だ。最近はマジで可愛い子が多いぞ。おお、そうなんだ。ああ、帰ったらチェックしてみろよ。案外ハマって俺より詳しくなるかもな。さあさあ、そのうち俺ら二人8匹でコンサート行ってたりして、お互い想像したくねえ姿だ。だな。な、おい、なんだよ、全然食ってねえじゃんか。だからもう食えねえって言った。事務所に電話してくる。やっぱり今のニュース、まずいことになったな。
ポジフは。そう。みてえなやつ見えてるとよ、腹立ってくんだよ。痛いか、痛くて死にたいか。何が何だか分かんねえって面だな。ええ、例の死体が見つかったあの場所はな、あそこは通称空の一坪って厄介な土地なんだよ。お前ら下っ端は知らねえかもしれねえけどな、道島組長から俺ら頭補佐の3人に命令が出てたんだ。どんな手使ってもその殻の一粒を手に入れろとな。殻の一粒、針の穴ほどの隙間もない繁華街に偶然できた一粒の空き地だ。それを親父が欲しがってる。親が欲しがるものを差し出す、それが子分の義務ってわけだ。だがその場所で仇の死体が見つかった。あの土地が世間の目を引いちゃ地上げしようにも手出しが難しくなっちまう。ほんと困った話さ。ああ、それがおやっさんとどんな関係が。あの一坪にはな、別の意味もあってな。堂島の親父に差し出したやつにはとっておきの褒美が用意されてる。褒美？おう、不在の風間の頭の後、堂島組次期若頭のポストだ。つまりあの土地は俺ら頭補佐にとってただの一坪じゃねえってことだ。まあ最初はてっきり
風間の頭とつながってるお前が俺らの邪魔するためにやったのかと思ってたが、その顔色じゃ何にも知りませんでしたって感じだな。ちょっと待ってください。それじゃ風間のおやっさんは、おやっさんはどうなるんです？さあな。だが組の一大臣に無所にいるようじゃ頭は務まんねえだろ。おまけにだ、ガキの頃から育ててきた可愛い子分が理由はどうあれ仇をぶち殺しまったとあっちゃ、きっちりけじめつけねえとな。おやっさんは関係ない。それで俺も殺しはやっていません。そういうことは殺に言え。つってもヤクザの言い分聞くほど連中も暇じゃねえだろうな。殺には今日中に実施しろよ。それと縁故詰めとけや。お前も極道なら組長に挨拶しとかねえと筋が通らねえぞ。Yeah! Sure.
来んのは宣告承知ってわけ。道島組の桐生一馬だ。どこクレジットの社長に。うちの社長はあんたに会う気はありませんよ。じゃあこの人数相手にあんた一人でか。Yeah! Yeah! Yeah! Yeah!
信じられねえ。まさかここまでたどり着くかよ。あとはあんただけだ、社長。じっくり話を聞かせてもらう。話？何の話だ。今さらとぼけだって時間の無駄だ。なぜ俺をはめた？あんたの目的は何だ？おい、近づくな！わかった。全部話す。だから、ちょっと待ってくれ。俺はあんたをはめる気なんてなかった。ただ人から頼まれた通りに動いただけだよ。あんたにあの場所で取り立てさせるようにって。そいつを頼んだのは誰だ？その人は、兄貴、まさかあんたが俺を。何の話だねえ、社長さん。キリ、お前何やってんだよ。サツに必死のように言ったはずだろ。寝ぼけたことやってんじゃねえぞ。現役の頃はガキのしつけなんざ一発で済んだんだよ。社長さん、ちょっと外してもらえませんか。この若いのに説教しねえとなんねえのでね。ごゆっくり。お前とは一度腹割って話してえと思ってたからよ。おめえと錦山は孤児なんだってな。風間の頭がやってる施設の出なんだろう。極道なんてまともに育ったやつの方が少ねえ。孤児だからって恥じる必要はねえぞ。ただな、風間の頭もえげつねえ真似をするよな。どういう意味ですか。
頭のためなら命も惜しくねえってよ。そろそろ本題に入ってもらえませんか。キリ、お前風間の頭をスパイしろ。殻の一粒の話はしたな。それさえ手にすりゃだっ、こう、いや、さ、くせな、なん、あん、なん、おん、ガキが、この俺を敵に回すのか。本当にその覚悟、覚悟がありますよ。そこは適当に合わせといてさ。おおおおおお、おっと、そこの親父腕上げたんだよ。それ取れねえだね。すぐそっちに向かう。お前ふざけんなよ。